歳。先日日本つながるプロジェクトで1964年の聖火ルートを走った藤田君はあるチームスポーツで日本一になりました。これはアメリカンフットボールから生まれたフラッグフットボール。ルールはアメフトとほぼ同じですが、体の接触は禁止。タックルの代わりに腰につけたフラッグを取られたら攻撃終了です。相手を驚かすプレーをする、それを僕は毎日心がけてやっています。藤田君が得意とするのはディフェンス時に相手のパスを奪うインターセプト。成功すれば攻守交代になるビッグプレーです。相手が形勢逆転を狙ってくる、そういうパスを一発で仕留めるというのが楽しい。去年の全国大会決勝で藤田君は2回のインターセプトを決め、チームを日本一に導きました。瞬発力もありますね。スピードもあると思います。相手がどういうふうに攻撃してくるかを読む力も非常に優れてます。チームの盛り上げ役でもある藤田君の夢は、高校でアメリカンフットボールをして日本代表に選ばれて大舞台で活躍できるような選手になりたいです。目指せ史上初の2連覇。確かに相手が投げる前にもう反応してますもんね。そうですよね。それ読む力がすごいんでしょうね。相手のこうね、なんかくぐり抜けていく本当に華麗な走りでしたよね。頑張ってください。はい。続いてはお天気